はい、今日もなたと役所天国、本日は2020年9月の28ですか、8か7かですね。さあそんなわけで収穫ですけどもね、葉物が太陽熱マルチのものがねだいぶ仕上がってきてまして、こんな感じですね。まあ予定通りですね。葉大根、水菜も綺麗にこれ仕上がってきてますね。まあ1年目の畑でねここまでなら上々じゃないですか。これが小松菜にミブナですか。今日はこの2本のうちどれか、ミブナが大きいからこれ出しますかね。ちょっとまだちっちゃいですけどもね。よいしょ、9月の終わりね、まあ葉物がもう中心になってきてですね、この辺が大きいからあの辺取りますか。はい、ということでよこらせ。最近なんか、まあ、さっきまた問い合わせの話でね、たまにですけど最近は予約少なくなりましたよね。放射能の問い合わせね、まあ、千葉にいた時代は割とね、あれからもう何年経ってます、9年ですか。今こちらね、中部地方に来てから放射能の問い合わせって特にないですよね。よくは知りませんが、もちろんね千葉にいた時代は、しっかりとね、外国の方というかね、日本で、おやりになって、日本でビジネスを展開されている外国の方に来ていただいて、放射能の機械いろいろありましたよね、放射能を測る当時で。ウクライナのきちんとしたその機械でもって測ってもらって問題ないという、その数値をね以前の千葉では載せておりましたが、ということですね。で今回ね、問い合わせがあったのは硝酸態窒素がどうとかって、まあたまに聞かれますね、硝酸態窒素がどうとか測ってますかって。硝酸態窒素を測っている有機農家さんっておられますか。はいね、私は測ったことないです。そして今後も測ることはありません。はい、で硝酸態窒素がなんか見ると、なんかその人の質問は赤ちゃんに有害かどうかって、それは医学的見地から見たら有害なんでしょうね、知りません。でただ私のこの作ってる葉も、この葉物ですよね、こういうものに硝酸態窒素が異常に含まれていて、それが有害かどうかって、有害なわけがないじゃないですか、というのが僕の見解です。測ってもないのになぜそんなこと言えるんだって話ですけど、いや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 もうそんなこと言っちゃったらね全てが終わってしまいますので、正直もうそういう世界には行きたくないですね、私は。でこれがね有害なわけがありません、絶対に。じゃあ例えばスーパーに並んでる野菜有害ですか。僕は有害だとは思ってませんね。農薬を使った野菜有害ですか皆さんね、そんなわけないじゃないですか。僕は我が農園はですね、どういう立場かと言いますとね、農薬を使っている農家さんを擁護する立場にあります。同じ農家としてね、それを有害だとは思っておりませんし、同じ農家仲間としてね擁護したいという立場をいつも思っております。はい、今日スーパーに何個のキャベツが並んでますかね。それ食べて皆さんどれか具合悪くなる方あった方がおられますか。はい、そういう意味におきまして有害だとは思いません、客観的に見て。もちろん医学的見地とか何も知りません。だけどそんなことを言い始めたらね終わってしまうんですね。我々有機農家、日本に何万件、何十万件、何万件ですぐらいですかの、一体何割が生き残ることになると思います。それはやめていただきたいです、そういうことはね。もう風評被害以外の何もでもないですね。だったら自分でどうぞ作って納得のいく野菜作ってくださいね。できますか、できません、そんなことはね。だからそういうね不毛な議論は本当にやめていきたいなと思いますし、私はそういう人に野菜を食べてほしいとは思ってません。はいということですね。まあこれは安全で、これで安全がないというのは主観的な問題です。ですので私が、いや
これ見てください、完全無農薬ですよ、ね、完全無農薬でこれ、ねほぼ無肥料に近いですね、それで安全ですか安全じゃないですかって、私がいくら安全ですと言ったところでその人が安全ではないという主観で考えを判断されることに関しては僕は全くどうぞご自由にということですよね。それは人によって違うわけじゃないですか、安全か安全でないかって、いやあなたの人格がおかしいって、言われちゃったらもうその通りでございます、はい、ね、ですからね、なんか問題をすり替えているように思われるかもしれませんけど非常に不毛ですよね。その主観を、消費者のそういった主観、不安だというものに関して何をもってって誰もわからないですよ、ね、だから本当にね、そうした方は、にはお野菜を送る必要はないかなというふうに思っております。それで僕は飯を食っていきたいとは思ってません、理解あるお客様とつながっていってご飯を食べていきたいというふうに思っておりますね。だから議論はしませんね、意味がありません。食べていただきたいというね方とやっていきたいというふうに切に願っておりますね。だからまあいいんです、どのように思っていただいてもね、そう思うんだったらそう思うところから買っていただければというふうに思うんですね。はい、もう最近はね有機農家仲間の中でも有機とか無農薬とかっていう看板をね下ろし始めてる人がもういます。要するにその気持ちはよくわかります。うちはまだ一応オーガニックファームと名乗ってますからオーガニックでやっておりますが、私自身もねもうそれが必要がなければね名の聞かれない限りにおいては名の強くそこを押していくっていうねことはそんなにはないかなという感じがしております。オーガニックであろうがなかろうがね、美味しい野菜を私は作っていきたいと思っておりますね。もちろん、薬剤を今後今までも今後使うことはありませんけれどもね、それは単に、一つの栽培の仕方の一つにしか過ぎないのでね。で私はとにかくね美味しい野菜を作りたいんですよ。そのためにはこれは私の考えですね、農薬使うと美味しくならないですね。科学的根拠は知りません。でも私が今まで自分で作って食べた中でね、美味しいと思われるものは大体オーガニックです。もちろんオーガニックの中でもね時期によっては美味しくない時もありますね。自然農の野菜で美味しくないものもいっぱいありますね。私は美味しい野菜をお客様にお届けしたい。それでもちろん安全であることは当たり前じゃないですか、人の口に入るもんですよ、ね、なので私はそのように心がけてやっておりますね。ですから私はこれ栽培を全部公開してるじゃないですか、ね、それで、あこの人だったら安心かなって、ね、人格についてねなんでそんな風になっちゃったんですかって言われればねそれについてはご勘弁こむりたい、ね、それに関しては自信を持てるものは何もございません、ね、ちょっと本題がずれましたね、はい、だからね僕は観光農家さんを擁護する立場でいたいと思っておりますね。これだけ農家が減っていってる時代なんですよね。なんとか農法がいい、なんとか農法はダメ、何なんですかそれね。本当にくだらないと思います、くだらないです。でそれをしかもね消費者が言う権利がどこにあるんでしょうかね。非常に不愉快ですね。なことはいいんです、どうでもねと考えてやっております。まあ皆さんでね美味しい野菜を作って、日本の農業を盛り上げていきましょう。ただただそれだけです、みんな採算が取れなくてやめていくんです、後を継ぐ人がいないんです、ね、今この瞬間においてね農業で生計を立てている人全てが素晴らしいわけです、違いますか。でその人たちを攻撃して、ね、農業をやめさせるようなことがあっては絶対にならないというふうに思います。ただでさえもしかしたら食っていけるか食っていけないかもしれないって、もう一回台風が来たらアウトかもしれないってね、たくさんいろんな目に遭ってますよね。僕だって遭ってますよ。だけどみんなそれを口に出さずにね頑張ってやってるわけですね。そんなところをねおもんぱかることなくねよくそんなことが言えるなと、はい、はい、と思っております。こういったことをねこうやって話し始めるととても憤りと
虚しさと、ね、悲しみといろんなものがこうやって巻き起こってきちゃうので、早く配信をやめないと、これ自体が不適切な動画になるかと思いますので、この辺でやめますが、ね、腹立たしいです。はい、以上でございます、ね。皆さん、日本の農家は素晴らしいんですね。それをけなすようなことは絶対にあってはならない、ね、消費者の皆さんは本当にそれを気をつけていただきたいと思います。買わせていただいてるんです。よろしいですか、日本の消費者の皆さん、買わせていただいてるんです。食えないからみんなやめてっちゃうんです。アホらしいからやめてっちゃうんですね。私20年有機農業やってきて、正直言って本当にそれが報われているのかなと思うことは多々ありますね。まあいいんです、それはね、私個人のことなので。ということでね、まあまあこれはあくまでもね、今今日申したことは私個人の考えなので、ね、農家を代表しているわけでもなく、いや全然違うよという農家さんが大半だと思います。あくまでも今日発言したかと私個人に、ね、帰するものですので、ね、こういったことでまた他の農家さんを責めることはやめていただきたい、ね、ということでございます。以上でございました。刃物綺麗でいいね。でもやっぱりポツポツ虫食いが出てるんでね、そういうことでございます。なかなか厳しいね。はい、以上ね、ミブナちょっと早かったね、ちょっとちっちゃいですけど美味しそうですね。ミブナのちょっと早い撤去ではないです、今日取ったのはね、撤去よりちょっと前の段階ね。でも多分柔らかくて美味しいと思います。これはこれでね、美味しい野菜を食べてくださいね。ミブナを収穫しながらね、硝酸態窒素に関する我が農園の見解ね、野菜に入っているそういったものの見解、あるいは農業の背後にあるね背景、あるいは何でしょうね、消費者との関係において、私なりの個人的な考えを述べさせていただきました。以上です。